海と日本。錦江湾ファンブック、錦江湾の魅力を伝えようと発行されたガイドブックです。海遊び、海観光、魚釣りといったポイントとともに、さまざまなスポットが掲載され、錦江湾の楽しみ方を紹介しています。冊子に載っていたクルーズを体験することに。こんにちは。こんにちは。クルーズの、はい、よろしくお願いします。走りました。霧島市の隼人新港を拠点に、錦江湾でのクルージングを楽しむことができる霧島錦江湾クルーズ。桜島周辺を巡る3時間ほどのコースから、プライベートクルーズまで様々なコースが用意されています。いやー、綺麗です ねすごい。風を受けながら走ってるのがすごい気持ちいい。操船するのはオーナーの岩村義明さん。錦江湾の海に魅せられ、クルーズ船の運航を始めました。やはり鹿児島県にはですね、錦江湾という素晴らしい海がありますので、この海をですね、本当に一人でも多くの方に見ていただきたいという思いでですね、この事業を始めました。はい。この錦江湾というのがアイラカルデラの中に海水が入ってできた湾という、そういう地形的な特徴がございます。また霧島錦江湾国立公園とか、最初の国立公園指定ということでですね、非常に景色が綺麗だと。それと桜島も雄大な姿、いろんなその良さですね、こういったものを提供発信していきたいなというふうに思っております。はい。目的地は錦江湾の奥、桜島の北東およそ 1.5 キロにある新島です。隼人新港から30分ほどで到着します。新島は南北750メートル、東西400メートルの小さな島です。6年前から無人島になっていましたが、この夏2人が移住する予定です。ボランティアらが清掃活動に取り組んでいて、散策を楽しむことができます。こんな意外なものも。なんかある。あ、ブランコ。え、こっちもある。本当だ。しかもこれ2人乗り。ちょっとやりましょう、やりましょう。来た来た。せーの。やー、すごい。2人乗り初めてしました。初めてこんなのあります。めっちゃ面白い。またこの上のこの葉っぱの隙間から光が。いいね、いいね。気持ちいい。でこんなアトラクションがてか大人になってからブランコ乗らないから、ね、すごい久しぶり。島にはちょっと険しい山道もあります。さらに進むと、なんとも言えない風景に出会います。あ、砂浜。おお、海岸だ。わあ、いいね。すごい。わあ、桜島の砂浜やった。来た来た来た。島の最南端にある砂浜、桜島を目の前に望む美しい景色が広がります。わあ、あ、でも水もすごい綺麗。わあ、桜島がこれよ。すごい、これもこの景色、うわ、すごい南国な感じ。へえ、こんな近くにあったんですね。知らなかった。よかった。海と日本プロジェクト in 鹿児島は、日本財団が推進する海と日本プロジェクトの取り組みの一環として行っています。